世界のジャパンチャンネルへようこそ。今回はネットに投稿されたキラキラ星を歌う少女の様子が話題になっていましたので、ご紹介していきます。キラキラ星はフランス民謡である、あのねお母さんという曲が元となっています。この曲のメロディーにイギリスの詩人ジェーン・テイラーの詩を歌詞としたものが童謡キラキラ星です。それが世界中に広まり、日本でも誰もが一度は耳にしたことがある一曲となりました。モーツァルトのキラキラ星変奏曲もよく知られていますが、これはキラキラ星をもとに作曲されたものです。話題になっていたのはひらがな&ローマ字付きで、日本語版のキラキラ星が紹介された様子です。投稿者さんのコメントによると、歌っているのは日本人の少女だそうです。映像の可愛らしさと日本語による歌声の可愛らしさが相まって大人気となり、再生回数は1000万回を突破しています。この様子を見た海外の方たちから様々な反応が寄せられていましたので、ご紹介していきます。日本人の手にかかるとどんなものでも可愛くなってしまうね。 Oh my god、 こんな可愛らしいキラキラ星は聞いたことがない。生後20ヶ月の娘がこの動画の大ファンになってる。私も大好きで歌詞を見ながら歌っちゃってるくらい。娘も一生懸命覚えようとしてるのよ。かわいい。かわいらしさを詰め込みすぎでしょう。2歳になる私の姪も大好きで時々見てる。本当に好きで好きで仕方がないみたい。かわいすぎ。もう日本語バージョンを覚えちゃったよ。良すぎていつ見ても涙が出てくるんだよね。歌詞を見ないで口ずさめるようになったよ。お兄ちゃんとお兄ちゃんの友達に歌ってあげるといつも2人して泣いちゃうんだよね。私の歌声ってそんなに良いものじゃないはずなのに。英語で聞くよりも日本語だともっと幻想的に聞こえる。生まれて6ヶ月の子供にこの動画の歌声を聞かせてあげると、何をしてても動きを止めて集中するんだよね。どうやらものすごく好きみたいだよ。見てる間笑いが止まらなかった。だって可愛すぎるんだもん。日本語の字幕をつけてくれてどうもありがとうございます。1歳半の孫娘が頑張って覚えようとしてるわ。英語も日本語も素晴らしい。思わずアマゾンで日本語版を買っちゃったぜ。ありがとう。うちの学校では特別授業があって、それは日本語なんだ。カタカナが未だに書けなくて大変なことになっている。完璧に歌えてしまう私。日本語のキラキラ星好きだな。本当に素敵な言語だよね。頑張って日本語で歌ってみた。覚えられそうだったのに、妹にうるさい黙れって言われた。3歳の姪が大好きでベッドに行く前に歌っている。ちなみに彼女の名前もキラって言うんだよ。最高だよねこれ。日本語だともっと良い曲に聞こえる。この曲も日本語も大好き。私の小さい娘が伊賀のカバマルからセーラームーンまで日本のアニメの曲を聴きながらいつも踊ってるの。そしてこの曲も彼女のバリエーションの一つ。私たちはギリシャ人だけど日本のことが大好きです。素敵。来週養護学校でこの曲を使ってみる気満々です。子供たちは英語より早く日本語で歌えるようになっちゃうわね。大好き。娘も大好きで寝る前にいつも歌ってってせがまれる。俺なんか眠りにつく前に彼女に歌ってあげてんだぜ。キラって犯罪者のことを指すのかと思ってたんだが、それデスノートでしょう。英語のキラーから来てて、日本人は L の代わりに R を使う。だからキラってなったんだと思うよ。おお、オリジナルよりも好きだわ。はは、覚えて今度彼女に歌ってあげようかな。日本語になると全てが良くなってしまう不思議。5歳になる息子がすっかりハマっちゃってる。
毎晩キラキラ星聞かせてってお願いしてくるの。一歳ちょっとのめいに見せてあげるとすごく喜ぶんだよ。オーマイガー、まったく日本人はすぐ何でも可愛くしちゃうんだから。泣いちゃった。で、隣を見たら息子も泣いていた。私の妹は1歳でまだ I love you も言えないんだけど、この曲だけは歌えちゃうんだよ。めいの大のお気に入りになってるよ。日本人じゃないのに日本語の歌詞を完璧に習得している。もうすぐ22歳だっていうのに泣いちゃってるよ私。最高。日本語だといい歌に聞こえちゃうのはなんでだろうね。とりあえずありがとう。なんか感傷的になる歌声だった。こんな可愛いもの見たの生まれて初めてかも。私の彼でさえあまりの可愛さに燃えてたからね。本当に可愛い。認める。英語版よりも日本語版の方が耳に心地いい。可愛いというコメントが非常に目立ちましたね。お子さんや姪子さんの子守歌に使う人が多いようでした。ではこのキラキラ星について少し知識を深めましょう。はじめにご紹介したキラキラ星の元になっているフランス民謡であるあのね、お母さんは実は恋の歌でした。そちらの歌詞をまずご紹介します。ねえ、言わせてお母さん、なんで私が悩んでいるのかを。優しい目をしたシルバンドル。そんな彼と出会ってから私の心はいつもこういうの。みんな好きな人なしに生きられるのかな。あの日木立の中で彼は花束を作ってくれた。花束で私の仕事の杖を飾ってくれた。こんなこと言ったの。綺麗な金髪だね。君はどんな花より綺麗だよ。僕はどんな恋人より優しいよ。私は真っ赤になった。悔しいけどため息一つで私の気持ちはバレちゃった。抜け目のない釣れなさが私の弱みにつけ込んだの。ああお母さん、私踏み外しちゃった。彼の腕に飛び込んじゃった。それまでの私の支えは仕事の杖と犬だけだったのに。恋が私をダメにしようと犬も杖もどこかにやった。ねえ、恋が心をくすぐるとこんなに甘い気持ちがするんだね。元の歌詞は全く違ったような内容だったんですね。これはこれで素敵な曲なんだろうなと思うような歌詞なので実際に聴いてみたくなりましたね。モーツァルトが作曲したキラキラ星変奏曲がイギリスに渡るとジェーン・テイラーという詩人によって見事にトゥインクル・リトル・スターという替え歌に仕立てられました。それが皆さんよくご存知の英語の楽曲です。その第二次引用もあります。例えばルイス・キャロルの不思議の国のアリスではトゥインクル・トゥインクル・リトル・バットとか Like a Tea Tray in the Sky のようにパロディー化されて用いられています。もっとすごいのはアルファベットを覚えるための歌 ABC の歌として再活用されていることでしょう。こちらは1835年間の楽譜が知られています。この ABC の歌を日本に最初に持ち込んだのはあのジョン万次郎とされています。それは明治になる少し前のことでした。一方のキラキラ星が日本に伝わったのは遅れて明治14年のことです。最初は英語の教科書ウィルソン氏第二リードル直訳に掲載されました。ほぼ同時期に賛美歌の一曲としても伝わっています。当時は訳さずに英語のままで歌われていました。それが日本語に訳されたのは大正3年間英語唱歌教科書第1巻です。そこには著名な近藤五五郎の訳が掲載されています。それ以後いくつもの日本語訳が試みられました。現在一般に定着しているのはキラキラ光るお空の星よ
まばたきしてはみんなを見てる。キラキラ光るお空の星よ。という武士家悦子さんの役のようです。お星様ピカリ、ピカピカピカリ、あちらの空で、こちらの空で、お星様ピカリ、ピカピカピカリ、という篠崎元美作詞の歌詞もあります。加えて、都築益代作詞、段幾間作曲のお星様という別の曲まであります。キラキラ星は有名な童謡であるがゆえに、いろんなところで形を変えて存在しているのがわかります。改めて、キラキラ星を聞きたくなりましたね。動画をご覧の皆さんがお好きな童謡は何でしょうか？私は犬のおまわりさんです。ぜひコメント欄で教えてくださいね。動画をご覧いただきありがとうございました。グッド評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。またのお越しをお待ちしております。